消えちゃえ。寝坊してしまった。完全に遅刻だ。宿題もやってない。また廊下に立たされる。朝から気分が落ち込む。空模様まで暗かった。学校なんか消えちゃえ、なんか消えちゃえ、なんか消えちゃえ。心から願った。重い足取りで登校する。だが学校はなかった。校門も校庭も校舎もない。教師や生徒たちはいた。どうしたの？学校が消えちゃった。遅刻どころではない。宿題なんか関係ない。願いが叶ったのだ。家に帰ることにした。すると急に雨が降ってきた。傘なんか持ってない。雨なんか消えちゃえ、なんか消えちゃえ。冗談のつもりだった。すぐに雨は止んだ。自分の能力が恐ろしい。何かを消すことができる。しかしそれだけ。元に戻せない。後でニュースで知った。世界中の学校が消えたことを。あれから雨は降っていない。地球上のどこにも。大変だ。どうすればいいんだ。わからない。わかるはずがない。あー、めんどくさいことはみんな消えちゃえ。